NTT ドコモは鹿児島県の奄美市、大島郡喜界町と龍郷町、熊毛郡屋久島町で KDDI とソフトバンク、楽天モバイルは鹿児島県の奄美市と大島郡喜界町で通信が利用できなかったり利用しづらかったりする状況が発生しているということです。4社とも該当する地域では緊急通報についても利用できない場合があるとして、固定電話や公衆電話を使うよう呼びかけています。原因は台風10号の影響による停電や伝送路の故障などとしています。